今福島県赤十字血液センターの目の前です、実はこちらは前にも来てんですよね。平成22年の12月かな、来てるんですけど、ただ再キスの撮影がやってなかったんで、今回それをお願いしたいんですけど、やっぱり献血者じゃないとちょっとね中に入れないということで残念、再キスの撮影は、中には入れません。一応まあ外からっていうことですね。はい。でスタッフの同行もねちょっとね選んないっていうことで、私一人が黙って撮影することになります。時刻は17時10分、まだ明るいですね。こんな感じ、南福島からだいたい徒歩で20分ぐらいですかね。徒歩で20分ぐらい、一人いた研究者が先ほどたった今帰りましたんで、ちょっと中入ってみます。作りは一緒なんで、大きさは同じなんですが、研究ルームの広さは同じなんですけど、作りは変わってますね。模様替えです。前と違います。模様替えしてます。季節柄ですね。10回でもらいます。30回、50回、色が微妙に違う。
ね。では NPO の代表大西健さんにお話を伺います。大西さん、よろしくお願いします。普段のおよそ 1.5 倍、110人が相談に訪れたということで、どんな人からの相談が多いんでしょうか。はい、普段僕たちは新宿で主にホームレスの方なので、お弁当を配りしたりとか、相談活動を行っているんですが、そういった、求めていらっしゃる方とは別に、新しく最近困窮した方がたくさんいらっしゃいますが、で例えば日雇いで働いていたとか、業務委託の契約で働いていた、請負いでお仕事をしていた、そういう方が、この新型コロナウイルスに関連して、